旅に出たんだ。故郷にいて見聞きできない何かに出会えるんじゃないかって、ただ漠然とした希望みたいなものを抱いて。改めて聞いても大変な冒険をしたのだね。イースは700年もの間エステリアの上空に浮いていたのだね。銀の発掘をきっかけに魔物たちが現れて、アドル君、医者として放っ…何これ、こんなの聞いてないわよ。一旦引くぞ。まだやれる。ダメだ、己の力量を超えることを美徳などと思うな。バネガッツ。分かったわ。ウルーダ、ウルーダはどこだ。貴様の報告書は読む。分かりやった。我は関係上、我はそもそも今我ら貴様もな。スクロ、器の強力。アドル、私。
ちょうど、もちろん、では。